おかえり。ずいぶん遅いんだね。どうです、最近景気は。見ての通りだよ。新島の嬢ちゃんは元気か。残念ながら最近あまり会わなくて、あの人は僕とは意見が違うようですし。それではこの件につきまして指導議員に伺いたいと思います。怪盗団なんてものが野放しなのは国の怠慢と言われても仕方ないでしょう。要人ばかり狙われるのを見てきっと腰が引けてるのがいるんでしょう。市民の皆様には迷惑をかけて申し訳ない。すぐに超党派会合をもって対策を講じますよ。政治家のくせにできたやつだよな。すぐやるって言い切るとこがいいよ。私はこの件に使命感を抱いているんです。全力で取り組む所存ですよ。悪党の勝手な世直しなんて、それこそ世直ししてやらないと。国民の皆様の関心にすぐに応えるのは政治家として当たり前の使命でしょう。今時なんともけなげなやつだね。うちには政治家の不祥事、外には悪党が野放し。悲しいかな、これが我が国の惨状です。一日も早く立て直さなくては。国民の皆様にここでお誓い申し上げます。何ぼーっと突っ立ってんだ、気持ち悪いぞ。俺はここに立つのが仕事なんだよ。清廉潔白で圧倒的なカリスマ性があって、ようやく日本にも任せられる政治家が現れたって感じがするね。ねえマスター。悪い、聞いてなかった。悪党か、まあそう見えるんだろうね。でもあれじゃ本質を見逃してる。無差別に人を襲う連中なら、どうして教師や画家なんかに謝罪させたと思う？一つの集団がやったことなのかな。もし全部が怪盗団じゃなく怪心だけなら、彼らがたとえ無罪じゃなくても僕が本当に遂げたいこととすごく近いのかも。最初に会った時から特別な感じがするなって思ってたけどさ、君の前だとなんだか全てを話しちゃいそうだよ。よし。ああそうだ、君の通う囚人学園から講演会のオファーが。もう知ってるか、せっかくの機会だからオファーを受けることにしたよ。ごちそうさま、美味しかったです。そりゃどうも。会えてよかった。それじゃあ。Searching all along, confessing while alone.